九州娯楽チャンネルです。今から鹿児島県の、硫黄島に、口白出れば口白 OB のを狙ってみたいと思います。よろしくお願いします。今日のメンバー、ちょっとうちのメンバーです。6人で頑張ります。長旅です。
と人が仕事を作る、社会を作る、人生を作る。グッドワークグッドライフ。自分に合った仕事に出会うワークライフパートナー Q-TECH。15の針を踏み込んでる。今から、薬路線に乗ってみたいと思います。ここで体のいいスキルを振ればいいなと思って頑張ります。
口白なりかけですね。ナイス。はい、全部で5枚。ちょっと待って、前に出してね。はい。昔これジャンプって膝の悪かった。今日どんなでした？今日はもう最高でしたね。天気も良かったですね。ですね。口色もまあまあのがつけて。欲を言えばもう少し欲しかったですけど。ありがとうございます。お疲れ様でした。どうも。思い出すことがあればどんなシーンかな。笑ってた時、喧嘩した時、思い出すことがあればどんな景色かな。海に映るブルー、夕焼けのオレンジ、朝の光。